スノーマン、向井康二&深沢達也、謎シチュエーションなのに可愛い。ほっこり感満点な深小路。ジャニーズの人気グループ、スノーマンの冠番組、それスノーマンにやらせてください、の公式インスタグラムが、24日に更新された。公開されたのは、ロケ時のオフショット。スノーマンメンバーの向井康二と深沢達也のツーショットで、二人ともメンバーカラーの T シャツ姿で深沢は麦わら帽子も被っている。なぜか、公衆電話の前に置かれた椅子に座り、電話をかけている深沢。その後ろで不安げな表情でカメラに何か言いたそうな向井。もじもじしているような手の仕草も可愛くて、シチュエーションは謎だが笑えてしまう。二人のコントのようなオフショットに、どういう状況なのかはわかんないけど康二くん可愛すぎる、何この深小路意味わからんけどとにかく可愛い、なんだこの可愛い子たちは、などの声が、ファンから届いていた。